燃えるかな。あ、そのまんまで平気だよ。明るい。明るい。もっと明るい。花火でぐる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 回ります。ここだったらいいけども、外でそういうことしたらいけないよ。ね。ここではいい。ここでは平気だよ。全部コンクリートだから。火事にならないから。ここはコンクリート。そう。こうやってコンクリート固まっているところにやっていいってこと？だからここだったらもう平気だかコンクリートだから、ら。平気だよ。コンクリートは型ができちゃってる。そう。ピンポン。相変わらず頭いいね。変わった？って。次は竹の方も竹の方。紙の方も燃やしてる。燃えるかな。あれ、燃えねえな。おかしいな。あ、火に近づきすぎてんだよ。紙が燃えてないもん。火の上側にしとかな。そうそう、その辺。その辺すんの。そうするとすぐに燃えるから。あ、終わっちゃうかな。うわ、明るいな。変わった。色が変わったで。これも変わった。ぶつけ厚木じゃできない。あ、早い。やるの疲れちゃった。じゃあ終わりにしよう。